こんにちは、ガンバ長谷川です。勝手にガンバ会議ボイスバージョンを始めます。あまりにもネタが出てこないので今日はどうしようかと思ったのですが、今日はこちらでいきましょう。明日は徳島ヴォルティス戦、他の J1 は全試合あります。今晩前夜祭やります。 J1 リーグは今日開催されるのですが、ガンバ大阪対徳島ヴォルティスだけ明日の開催です。パナソタでの開催ですが、リモートマッチとなります。チームは変わらず非公開練習ですが、今日は試合前日なので相手の対策中心の軽めの練習でホテル泊ではないでしょうか。明日負けるとガンバの連敗記録になるそうなので踏ん張っていただきたいです。徳島とは昨年天皇杯準決勝で対戦し、パトリック福田選手のゴールで2対0の勝利で決勝に駒を進めました。ただいまニュースが入ってきました。スポーツ報知から松並監督、この2試合でキム・ヨンゴン選手復帰だそうです。明日とは明言してませんが、横浜 FC 戦までにはメンバー入りしてくるのでしょう。日刊スポーツから宇佐美選手のコメント、毎試合勝たないとという意識でみんなやっている、常に崖っぷちの状態だとみんな理解していると説明。あまり良くないですね。宇佐美選手には吹っ切れてプレーしていただきたいものです。対して相手の徳島ヴォルティスですが、5勝3分け3敗現在13位の徳島は4連敗の時期もありましたが、ここ2試合は勝ち引き分けと復調の兆しがあります。前回2014年 J1 在籍時は最終節で対戦し、目前で優勝を決めた相手です。今年は前回かなわなかったホームでの J1 初勝利を挙げ、残留から上位進出を目指しています。元所属ではパンチこと佐藤明宏選手、アカデミー出身、セカンドチームでも出場経験のある小西雄大選手がいます。両名とも前節は出場しているのでメンバー入りはしてくるのではないでしょうか。トップスコアラーは5点の宮代大成選手、ガンバのチーム総得点が3点なので羨ましい限りですね。絶不調のガンバ相手なので勝ち点3を目指してくることは間違いないと思います。続きまして、本日はガンバ徳島戦以外に全てあるので、谷晃生選手が勝負する湘南ベルマーレは王者川崎フロンターレと対戦です。オリンピックにつなげるためビッグセーブの連発に期待です。最後に、今晩21時半から友人の徳島サポーターとツイッターのスペースを使って明日の試合の前夜祭をします。最近やっていたクラブハウスみたいに試合のレビュープラス徳島側の意見も聞ける内容になる予定です。30分目処に盛り上がれば延長するかもしれません。スペースなのでスピーカーになっていただける方も募集してます。お待ちしてます。昨日再開しました秘密のガンバ会議ですが、まだまだメンバー募集中です。無料なので気軽に参加してください。詳細は概要欄に貼っておきます。それでは今日はこの辺りで、お時間ある方はスペースでお会いしましょう。よければ評価ボタンだけでもいいので押してください。ではここで曲の紹介です。宇佐美貴史選手のちゃんとの原曲でもあるポパイザセラーマンです。ではさようなら。